今回はまだやっていなかったトラップ周りを分解して詰まりを取っていこうと思います。中はこんな感じになってます。ホースを新しくするので分解していきます。コーキングを外していきます。トラップも外して洗います。草が邪魔。まあいいか。それ高圧洗浄でやったらブローンって剥がれる。剥がれるかな。手前はちょっとやったけどさ、飛び散ったら怖いね。大ごとよ。痛い。うんって出てきた。新しいホースをホームセンターで買ってきました。同じように組み付けて元に戻します。コーキングをして接着します。元に戻して作業終了です。水を流して確認していきます。